父さんが父親ってだけでどんなに辛いか。みんな僕を見て父さんを思い浮かべる。その上今度はこれだ。ますますバカにされる。させとけばいいな。そうはいかないよ。自分に自信を持て。名字がバルボアだから、だから一流企業に入れたし、誰もが最初はチヤホヤしてくれるさ。でもそんなのもううんざりだ。ようやく自分の力で歩いていこうと思ったら今度はこれだ。お願いだ父さん、お願いだから試合なんかしないでくれ。父さんだって傷つくし、この僕も傷つく。お前を傷つけると？そうだよ、傷つけられてる。お前を傷つける気はない。父さんにそのつもりはなくても結果として傷ついてきたんだ。世間は父さんのこと笑ってるんだ。同期扱いにしてバカにしてる。おかげで僕まで笑われる。それでも平気なの？どうなんだよ。お前は生まれた時だ。この手にお前を乗せて高く持ち上げて母さんにこう言った。この子は世界一の男になる。誰にも負けない立派な人間に育つと。お前は期待通りに育ってくれたよ。毎日成長するお前を楽しみに見ていた。そして独立の時期を迎え自分の力で歩み始めた。だがそのうちどっかでお前は変わっちまった。お前ではなくなった。人に面と向かってバカにされても平気になり下がった。困難にぶつかるために自分の不甲斐なさを父さんの影のせいにした。だがお前にも分かっているはずだ。世の中はいつもバラ色じゃない。それなりに厳しく辛いことも待ってる。気を抜いていたらどん底まで落ち込んで二度と這い上がれなくなる。それが人生だ。人生はどんなパンチよりも重くお前を打ちのめす。だがどんなにきついパンチだろうと、どれだけこっぴどくぶちのめされようと、休まず前に進み続けろ。ひたすら苦痛に耐え前に進むんだ。その先に勝利がある。自分の価値を信じるなら迷わず前に進め。決してパンチを恐れるな。人を指差し自分の弱さをそいつらのせいにするな。それは卑怯者のやることだ。お前は卑怯者なんかじゃないで、この俺の息子だ。この先に何があろうと俺はお前を愛し続ける。俺の血が流れてるんだ。かけがえのない宝物だよ。自分を信じて生きろ。でなきゃ人生ではなくなる。墓参りを忘れるなよ。